部屋の中で存分に焼肉ができるってことですか？そうですね、この油がですね、ヒーターに触れるとそこで煙が出るんですけど、はい、上にヒーターがあるんで煙が出づらい、はい、あ、本当だ。ちょっと出てる湯気みたいなのは何ですか？これもまさしく湯気です。あ、湯気、水蒸気ですね。不思議だな、なんかこれが本来の焼肉ですね。そうですね、小さい頃よく使ってましたよ、これ、うん、すごい家庭的な家の焼肉の匂いですね。はい、あ、そう、野菜の匂いしかしないしません、本当にしないです。あ、柔らかい。ちょっと弾力が、多分ちょっと違いますね、うん、より水分が残ってる。はい、柔らかいです。そういうことですね。うわ、美味しそうジューシーですね、うん、味がギュッとなってる気がします。お肉の中に閉じ込められる感じですかね、じゃあ、はい、この画期的なプレートの名前を教えていただいてよろしいでしょうか？はい、あの商品名は言えないんですけど、はい、でもまあこんだけ特徴的ですからね。そうですね、はい。